どうも皆さんこんにちは、斉藤マクセルと申します。今回はですね、モッド生物のスケルトングリフィンっていうのをちょっとテーマしていこうかなと思っております。で、このスケルトングリフィンは全身が骨格標本みたいな感じのグリフィンで、もう全くね、羽毛とか肉とかがついてない完全な骨の状態で飛んでるっていう、めちゃくちゃ面白い生き物なので、今回はそんなスケルトングリフィンをテーマしてみて、で、その気になる見た目と性能面を確かめつつ、まあ、原種とのグリフィンの比較なんかもやっていこうかなと思っております。さあ、ということで早速スケルトングリフィンテイムしていきましょう。いやー、まあ、これね、他にもいろいろ生き物いて、スケルトンって。まあ、例えばテリジノとかなんかそういうのもいたりするんやけど、グリフィンっていうのがね、まあ、もともとそもそもちょっとレア寄りの生き物ではあるけど、空飛ぶ生き物やからさ、それが骨の状態で飛んでるっていうのがすげえ面白いやろうなと思って、ちょっと今回テイムしに来ました。そしてそのスケルトングリフィンがですね、あちらでございます。あれスケルタルグリフィンが、レベル168。おっと、ちょっと待って、なんかティラノに襲われてる。待て、こっち来い、危ねえ。あー、待て、こっち、降りろ、よし、おい、ちょっと待て、こっち来い。さて、まあ、グリフィンなんで、普通に罠に入れてテイムしていきましょう。よし。しかし、すげー見た目してんな。これ、罠通り抜けんやろな、大丈夫かな。普通のグリフィン用の罠を今回用意してるんやけど、まあ、なんせな、こんなにスッカスカの状態やから、大丈夫なんかなって感じしてるけど。さあ、見えてきました罠が。果たして抜けへんか、罠を。大丈夫か。さあどうだ、とりあえず、脱げちまった。いや、待て、なんか うまいことしてさ、なんかうまいことをちょっと一回ここに入れてしまってやな。真ん中以外は多分通り抜けれへんと思うから、こいつが頭悪いということにかけてやな。こういう感じで、一旦、中入れてしまってやな。で、とりあえずここ、閉めてしまいたいから閉めてしまおう。さあ、閉めてしまいました。そして、ちょっと待って、隙見て出たい。今や。で、一回出ます。さあ、どうだ。オッケー、とりあえず、オッケー。そんなに頭が、よろしくないようやな。ああ、待って、クソ、出てきやがった、こいつ。バカにしてたら、頭が悪いってバカにしてたら、出てきやがった。やべえな、ちょっとどうしようか。さあ、入れました。閉めます。あ、ん?抜けられた?ああ、抜けられた。ちょっと待って、おい。やべえ、やっぱり。懸念してたことが起こってるな、完全に。バカー!待て!あ、入った、勝手に。あー、抜けていきやがった、あいつ。勝手に。てか、もう、割り切ってこっちから入れてまうか。こっちから入れてもうた方が早いんちゃうか。入れるだけやったら。よし、入ってきた。さあ、こっちにいるよ。オッケー、これでうまいことやっていこう。ちょっとプテラは殴ら、あいや、行って、俺が。ちょっとプテラにタゲ取らしとこう、あそこで。オッケー。いい感じ。これでいこう。ちょっと真ん中入ってるけど、もしかしたらそのうち出てくる可能性はあるけど、うん、これでいこう。オッケー、いい感じになんか、青やからあいつ。いや、こっち来やがった。危な。おい。ええー、どうした?取ったの?よし。このまま、ぶち込んでいく。このまま、麻酔弾ぶち込んでいく。さあ、観念しろ。よし!よっしゃー、落ちた。スケルタルグリフィン、昏睡完了。いや、寝ました。よっす。
すーげえなんだこれ。もうもはやグリフィンじゃねえ。骨になるとこんな感じなんか。こいつ。うーわー。面白。よし、ほんじゃちょっとこいつが起きるまで待って、起きてから見た目と性能の方を確かめていきましょうか。さあ、ということで、スケルタルグリフィン持って帰ってきました。で、まあね、まず横に原種置いてみたんやけど、全然違うな。原種、ふっさふさや。まあ、これぞ、グリフィンって感じやな。かっこいいわ。ほんと、スケルタル、これ。いや、もう、全然違うな、マジで。なんか、グリフィンってどちらかというと、まあ、RPG とかで打っても、どっちか言うたら正義側かなっていう感じの印象はあんねんけど、このスケルタルグリフィンは、どう考えても敵側やな。魔界の勢力やな、完全にこれ。やばくない？まあ、羽の骨がまあ、ここまでしかないからさ。うん。なんか、謎の物体が浮いてるみたいな。なんだこれは。っていう感じになってるけど、羽って一瞬分からへんよな、この羽、あの骨やと。ほんでまずね、顔つきがこんな感じよ。なんかすごいな、ハゲバシみてえな。すっげえかっこいいな。でもなんか、うん、で足の爪とか、うん、俺結構ね、骨とか化石とか結構好きやねんけど、あ、かっこいいな。グリフィンも、グリフィンって分かりにくいけどかっこいいな。ちょっとグリフィンの特徴である、まあ、ライオンとワシの合体というか、なんかその要素が正直骨からやと、あんまり伝わりきらんから、正直これ、復元するってなると、全然違う生き物になりそうっていう感じがあるよな、これ。いや、こう骨って面白いよな。うん。こんなんで形成されてんねんで、このグリフィンって。驚きやんな。マジで同じ生き物と思えへんような見た目してる。ということで、まあ、性能面の方も確かめていきましょうか。ステータス、体力5892、スタミナが652、重量が548、メレーが399と、まあ、基本的にグリフィンとステータスは一緒やと思うねんけど、まあ、特筆すべきはレベル150を超えるっていうところかな。確かグリフィンって150までやったと思うんやけど、これスケルタルは、まあ、テックとか、あの辺と同じ扱いで、レベル180まで多分いくと思うから、今回テイムしたのが168とかそこらやったかなって感じやったから、レベルがね、251まで上がったっていう。これがかなり強みやな。あと見た目が全然違うからね。まず飛んでる印象が。ほんで、さっき、ちょっと狭いところも通り抜けれたっていう、グリフィンとは、またね、違う、そこで差別化取れる要素があったから、まあ、あんなところ通ることはあんまりないけど。おー、ほうほう、すげえ。なんか、心なしか、やっぱ体ちっちゃくなったからか、なんかよりスピード感は出てるような感じがするな。うん。攻撃方法とかは基本的に一緒やな。ただなんか、あれやな。やべ、なんか、引っかいた感強え。引っかいた感強え。やっぱ爪感がやっぱ骨になってましたから。かっこいいな。やっぱどこからどう見ても魔界の生物やな。ほんでこの立ってる時にさ、この羽の骨の部分がさ、やっぱり羽に見えへんから。なんやろ、ここになんか、ランチャーでもついてんのかみたいな。なんかそんな感じの生え方してんもんな。これはこれでかなりかっこいいよな。うん。まあ、飛び出すとね、ちゃんとこうやってバサバサやるから、まあ羽かっていうのはわかんねんけど。これはでも面白いな。ちょっとせっかくなんでね、レベル上げて、ステータスをね、スタミナとかその辺に振ってみました。ということで、これでね、ちょっとワイバーの卵盗んでみましょうか。もうなんか近年さ、生き物がめちゃくちゃ増えてきて、ワイバーの卵って正直あんまりグリフィンで盗むことなくなったからさ、ちょっと初心に変えるという意味でも、グリフィンで盗んでいきましょうか。このスピードあるからね、だいぶ、まあワイバーは全然余裕やと思うんやけど。
ほんでやっぱちょっと小回りが聞きやすいな。やっぱ原種よりもさらになんか小回りが聞く感じがする。さあ入ってきました。おお、いるね、ワイバン。怖いね。50か。50の卵。なんかどうせやったらちょっといいやつ持って帰りたいけど。あれはゾンビか。ゾンビやな。今ハロウィンイベントやってるからね。ゾンビもいたりするけど。おお !170 のファイアーワイバン。これにしよっか、ほんなら。これ持って帰りましょう。よし、行くぞ。さあ、急げ。さあ、来てるかな。まあ、今んところ、来てる。ああ、来てるね。来てるから、全速力で帰る。体ちっちゃいから、ここ抜けていくのも結構ね、やりやすそうな感じがする。よしよしよし。さあ、追っかけてきてるかな。今んところは大丈夫そう。結構意外となんか油断したらめっちゃ追いかけてきてる時あるからな。その辺気ぃつけなあかんけど、え!なんかすげえのいた。うわ!スケルタルアルファワイバーンか、あれ。なんかすげえのいる。スケルタルアルファワイバーン。このモッド入れてると多分出てくるやつやと思うねんけど、あんなんもいますと。まあ無事ね、まあ卵ぐらい簡単に盗めましたね。やっぱさすがグリフィン。うん。めちゃくちゃ使いやすい。もともとのこのグリフィンの使いやすさに加えて、このスケルタルによってスモール化したことにより、さらに小回りが効いて、使用感としてはね、原種のグリフィンよりもかなりいいわ。ということで今回は一風変わったモッド生物、スケルタルグリフィンをちょっとテイムしてみました。いや、まずね、見た目が面白い。うん。やっぱこの骨が飛んでるっていう、この異質な、この違和感。これがね、やっぱ面白いよね。うん。まあ、このアークのスケルタルスキンもあるんやけど、空飛べるやつがね、ワイバーンぐらいかな。だから他の生物確かなかったと思うんやけど、空飛べる系のやつが。やからね、まあ、そこの公式の足りない部分を補うっていう感じやったけどさ。いや、これは、これぜひね、公式で実装してほしい。なんかみんなに使ってほしい感じの使用感やわ。ほんまに、元々のグリフィンの良さがさらに良くなった感じ。ただこの見た目の面白さ、かっこよさっていうのはあるんやけど、まあ、当然あの、原種のグリフィンもね、めちゃくちゃかっこいいからさ。あの、羽とか生えてないっていうのが逆に物足りないなって感じる人はいるとは思うんやけど、まあそう思う方はね、そっちのグリフィンも使って、で、たまにこっちを使うみたいな感じに、そういう融通を聞かせて、まあやっていくと、よりね、このアークを楽しめるんじゃないかなっていうことで、かゆいところに手が届く、といった、なんかそんな感じのモッド生物やったな、このスケルタルグリフィンは。ということで今回はこの辺で終わっていきたいと思います。またね、こんな感じでモッド生物のテイム動画とかじゃんじゃん上げていきたいなと思っているので、もしよければね、高評価、チャンネル登録などなどしていただけると大変嬉しく思います。それではまた次回の動画でお会いいたしましょう。またね。